YouTube をご覧の皆さん、よろしくどうぞ。京一郎です。レイカです。本日はレイカちゃんからあるみたいですけど、私から。はい。スタバといえば、私。うん、うん、スタバといえば私。逆、私といえばスタバそうね、まあまあまあ、レイカといったらまずコーヒーかな。うん、でコーヒーといったらスタバみたいな。うん、買ってきました。はい。ストロベリーフラペチーノ。ストロベリーフラペチーノ。嘘、ストロベリークリームフラペチーノ。うん、これは何なの。これはスタバのね、5月17日に出た新商品ですね。ほう、なるほど。前回アニドから1ヶ月半。はい、はい、今回新商品、ストロベリークラクリームフラペチーノ。ほう、これな、な、な、なんなんですか。なんか推しとかあるんですか。こちら元々あった商品で、うん、復活した。なるほど。これで570円。サイズは全部何種類あるんですか。もう普通の。それだけ。これ、あ、これだけなんですか。500グラム。それ限定ですか。うん。何キロカロリーだと思う。じゃあ、2000。2000。うん。やっぱ生クリームとかあるし。1日の量じゃん。平均、男性平均摂取量は4000じゃなかった。4000はデブ。あ、じゃあ俺がデブだね。じゃあこれは1200。335。全然じゃん。普通じゃん。余裕じゃん。まあ、死の子の言わず、うん、まあちょっとね、飲ませていただきたいですよ。ちょっと、まあ、クリームがすごいんじゃん。あ、うまい。そう、これはうまい。なんだ、何の味だ。まあ、いちごミルクだね、完全に。コールドブリューヘーゼルナッツ。でもこれめっちゃうめえ。ちょうだい。喧嘩。うまっ。いや、こっちの方がうまい、絶対。バカうまいこれ。いや、こっちの方が絶対。コールドブリューうまい、飲みやすい。そうだね、まあいちごミルク、完全にいちごミルク、もう超さっぱりしたいちごミルク。レビューしてください。ちゃんちゃん、きょうちゃんの飲みかけ。いや、それだけでマイナス4になるびっくりする、それのマイナス4になっちゃう。どうなの。びっくりドンキーのいちごミルク。いや、言うと思ったよ、絶対言うと思った。あの、びっくりドンキーよりもあのシェイクに近いね。シェイク要素が強い。ちょっとこう氷のジャリジャリしたものが入ってるから、暑い時とかいいかもね。ロバっぽくレビューして。ロバ、ロバ。いや、汚い、飛んできた、ツバ。ちょ、この商品の魅力をちょっとレイカちゃん伝えてください。この魅力を。魅力。うん、任せる。チャレちゃん、ちょっとミルクとストロベリーの絶妙な反応。うん、優しい甘みのストロベリーソースで、うん、マーブル模様に仕上げた、うん、見た目にも美しいフラペチーノ。なるほど、すごい。まるでスタバの公式ホームページを見てるかのような。ストローを刺す位置によって、一口ごとに味わいの変化が楽しめ、ミルクとストロベリーのハーモニーがシンプルな美味しさです。確かに刺すとこによってはものすごい甘かったり、うん、大変満足でございます。前回の杏仁豆腐に比べると。ただやっぱり俺的にはやっぱマンゴーが超えないかなと。コーヒー好きな人は、うん、コールドブリューがマジで最近おすすめ。以上、きょうちゃんの。もうこれで今日はこの動画を見れば、もうでもだいぶ経ってるからね、うん、10日ほど経ってるから、もうみんな飲んでるかもしれませんが、まだ飲んだことない方いらっしゃいましたら、こんな、美味しい美味しい、ストロベリークリームフラペチーノ、ぜひぜひ飲んでみてください。以上、きょうちゃんのスターバックスコーヒーシーシー。バイバイ。いや、もう完璧よ。じゃあ、もうこれでもうみんな飲まなくてももうこの商品あれなんでしょって。あ、もう優しい甘みのストロベリーソースのマーベル模様とも言えるから、今までの俺らの新商品紹介とは一味も違う。やっぱ新居に来たおかげでだいぶやっぱ動画のクオリティも上がったね。